フュージョンして強くなりすぎちまったかな。逃げたきゃ逃げてもいいの。手加減なんてしたら承知しないわよ。どういうこと。まさかお前と手を組むことになるとはな。最後に見せてくれよ。オラたち二人で作った力を。